どうも、翔平です。今回はね、ドラゴンチャレンジに、行くんですけど、ちょっとね、気になったパーティーがありまして、呂布は呂布なんですけども、呂布パンというね、ミタパンみたいな感じです。あやパンみたいな感じ。呂布とパンドラ組んだらどうなるんやということでね、呂布とパンドラ組みたいと思います。まあ、なんでこれ組もうかと思ったかというとね、結構ね、この列よく揃うんですよ、俺、やってたら。だから、こいつおったら、またさらに、あれ、いいんちゃうかということで、呂布とパンドラという、もう全くよくわかんない組み合わせで。まあ、しかもこいつ回復力が高いから、そこが結構でかい。だから、とりあえずそれで行ってみようと思います。で、こいつのスキルも強いし、まあ、いいんじゃないかなっていうね。呂布パンというね。うん。こんなん聞いたことないけど、呂布ソにはあるけど、呂布パンはまあ、今後流行るでしょ、多分ね。逆に流行るんちゃうかと思ってね。先取っとこうと思います。よくわかんないですよね。まあ、この相性とかどうとかの話じゃないんですよ。もうね、強いと思うんですよ、俺は多分。まあ、なんか強そうな感じするでしょ、見てこれ。見て、ほら、見て。見て、なんか強そうな感じせえへん？そうでもないんかな。そうでもないんかな。よっ！いいね！よっ！いいよ！ただこれ、ジョージ、あれなんか、9倍出えへんっていう、恐ろしいパーティーのちょっとやな。まあまあ、正直ね、こんなもんね、ヒドロップ闇か。打ち込んでいくでしょ、こんなんね。めっちゃすげえ。どうしよう。まあ、これ使っとくか。まあ、確実落としてた方がいいな。うん。これ、どれぐらいくらいのな、ちなみに。おい !4 倍来たー、どれぐらいくらいのこれ。おお、強っ。え、死んでないえ？こいつ HP 高っ！マジで？こいつ HP 高えな。マジかよ。どんだけ HP 高いな、ほんま。お前はほんま、HP バカかよ、ほんま。バカ野郎！オッケー。あ、でも回復力も高いね、やっぱこのパーティー。パンドラが入っただけで、あって高いっすね、やっぱね。まあただこの敵強いな、異常に。何こいつ。なんかここめっちゃむずいエリアな。なんか、えげつの人出てこんだけど、ほんまになんか。ゴッドゼータみたいな出てこんだけど、どうなったんこれ。よし。ただこれパンドラやから、あ、いけるぞ。意外に削れる。ただあいつなんか、カウントダウン始めた、勝手に。まあ、勝手に一人でカウントダウン始めんな、ほんま。どんな性域度や、ほんま。あ、ほちゃうか、ほんま。無理やないかい！寄ってこないね。これまずいぞ。おーい、これまずいぞ。ヒドロップ増やして、砂漠曹操を食らしてもいいけど、引きつけるか、まだちょっと、まだ引きつけよ。うん、まだ多分ワンパンでしないから、こいつ。できる限り消して、キドロップが来るのを待つっていう作戦もありやな。そういう作戦で行こうっと。ああ！キドロップ来おへんの、思った以上に。はい、やばいの来ます、次。もうこうなったらね、行くしかないでしょ。ヘイ、ドロップ変換。で、からのパンドラー。パンドラ2枚持っとるってでかいな。ここにね。あ、一応作れるわ。こうや。ほう。いや、これめっちゃ強いな。気持ちいいな、これ。これええな。これシーフ抜いた方がいいな、ここ。このバーでシーフ抜いてさ、もっと変換系積んだらさ、もっと強なるんじゃない？なんか、オスには出てきよるやん、普通に。マジで。これ何しよん。まあ、これは多分、水ドロップとかいらんの消していったら多分なんとかなるで。うん、見えたわ。このバーの弱点はな、単純に闇ドロップが少ないことやねん。だから、水とかを、なんだろ、調整すればいける。何しよん、ミスター。うわっ！強え。上。7ターン。
行ったんね。オッケーオッケーオッケー。緑は欲しいな。あ、見せた。なしょ、回復。やばい、ブルースフィア。ブルーソフィアやばいよ。これはやばいよ。だけど俺は生きるよ。だけど生きる生きるよ。だけど生きるよ。俺は生きる生きるよ。だけど生きるよ。オッケーオッケーオッケー。回復していこうぜ、回復していこうぜ。どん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 行こうぜ。まあ、サンターナでもうほぼほぼ無敵みたいなもんなんで。効きません。サンターナで私効きません。あんまり効かないんです、私。どうぞ。効かないんです。6個以上か。とか6個の列じゃなくてええってことか、これ。今思ってるの。まあ、列の方がなおええということやな。なるほど。なるほどね。おう。パンドラ1までいけるかな？特技まだか。溜まってないな。こいつ強えぞ、こいつ。こいつ強えわ。ミスミスさん、ほら、なしょなしょなしょ。もうちょい多分な、あると思うよ、ほんまに。もうちょっと待て、耐えろ。オッケー、耐えた。よし。沈めに行く。こんだけあれば、多分、2列は絶対作れるけど、2列プラスアルファで、繋がった方がいいねんな、絶対にこれ。だ、わかった、これ、繋ぎ方。こうやってんやん、で。で、こうやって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 さ。で、こうやってさ、こうやってさ、こうやってさ。ほら、これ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 。よかった、来た！これいったっしょ。あ、めっちゃ強えわ、これ。え、パンドラめっちゃ強っ！え、こいつ、また。お前、ソニアばっかりこう。え、やば。え？そういう話ある？そんな話ある？聞いたことない、こんな話は。もうないがな、これ。もうこれ使うしかないやん。絶対耐えれへんやろ、これ。こういうとこシーフか、これ。これシーフやったな。もうここワンパン行くしかないんか、これ。ワン、ワン、ワンパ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 ン。ワンパン、スパパンで行かしかないん、これ。ただ、これまた微妙な盤面やな、これ。列がないで、これ。闇がないから。6個しかないからな、もうこれきついわ。行くしかないわ。行こう。よーっ！闇揃えるね。闇揃えるね。感じ。きついな、これ。いや、めっちゃきついわ、これ。ほんまに。どうしよう。どうしよう。どうしようや、これ。あ！うわっ！ファッ！ファッ！回復来い！なんで来いねん。予想以上に来い！予想以上に来たー！ブレイー！よっしゃー！予想以上に来たー！ん？何？マイツー！マイツーかよ、お前。このエリアめちゃむずいやんけ、これ。めちゃむずいやんけ、これ。いや、でも、パンドラとリョフは、思った以上に相性は良くないかもしれんけど、あ、逆にしたやんか、これ。今思ったんやけど。これ逆やん、これ。パンドラリーダーにしてさ、むしろさ、で、この、シーフを抜いたんや、これ。来たわ、これ。シーフ抜いて、あと一体、悪魔の変換を持ってくりゃ、もっと多分あれになると思う。いけると思う。こう切り抜ける方法は、とにかくコンボを繋いでいって回復ドロップを補充し、あれしていくってことやな。何コンボいけるよ、俺に。何コンボいかしてくれるよ、俺に。何コンボいけんねん、これ。まずコンボ絶対揃えなあかんから。いや、そらそうやわな。まあ、そらそうですわね。いやー、まずいぞ、これ。いくかも、適当に。適当に、適当にいけるか。以上に、お、行く、え、思った以上に来たけど回復力低いわ。いやー、こいつ何本ぐらい貸してくれよ。強っ、めっちゃ強いやん、こいつ。え、
あー、シーフで、いやな、ここでな。これめっちゃ強いやん、敵。いやでも、まあ、リョフパンのちょっとなんかその未来が見えたかな、若干ね。リョフとパンドラっていうね。まあまあまあ、よくわかんない組み合わせですけど、まあ楽しかったんでよしとします。はい、というわけでとりあえず今回は、何チャレンジだったっけ？結界流、超上級。これめっちゃむずいっすね、ここね。ここ、とりあえずソニアがバンバンバン来るんで、とにかく強かったんですけど、まあ、もっとなんかその、あれじゃない？なんかあればいけるとは思うんですよね。まあ、とにかく難しかったです。はい、というわけで今回はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。バイバイ。